こんにちは、ムクフローリングとウッドデッキ専門店エコロキアのまさきです。カフェ風のリビングにしたい、そういったご希望のお客様が以前このエコロキアの YouTube でご紹介させていただいたスターバックスで使われているレッドシダーにこのリボスカルデットのウォールナット色を塗ったものをご発注いただきました。それでは早速塗っていきたいと思います。いかがでしょう。スターバックスのイメージに近づいたのではないでしょうか。今回塗装にはこのようなキッチンスポンジを使用しました。理由としては、このレッドシダー糸面がかなり深くなっており、コテ刷毛では入りにくいため、こういったキッチンスポンジを使用しております。 DIY でオイルステインを塗ったりする際はハケやローラーよりもこのようなキッチンスポンジの方が塗りやすいですよ。ぜひ参考にしてみてください。